愛理選手。お願いします。何番ですか？持ってるの？5番ウッドです。5番ウッド。はい。打ってみましょう。はい。一番奥にあるグリーン方向を狙って。はい、オーマイガット。オーマイガット。シャフトに当たっちゃいますよ、愛理ちゃん。少し改善されましたか、はい、例えば今1球目シャフトを、まあ、ほぼ根元に当たって、はい、2球目ってなんかどんな意識というか何をしようと思いました？なんか多分手がまた出ちゃってるのかなと思ったんで、ここで多分手だけで離れちゃったらそのまま手で降りてくることが多いので、うん、はい、最後までこの体についてくるようにした。 OK、 じゃあもう1球打って、はい、次芯で当ててみてください、はい、まあ、もしくは芯より遠寄りでいい、はい、ヒールに当てない、はい、お、割と割と、まあ、ちょっと今回はじゃあ、ね、ヒールに当てないようにするためのワンポイントアドバイスですね、はい、ちょっと貸してもらっていいですか、はい、ヒールに当てないようにするっていうのは、はい、やっぱり手が出ちゃってるよねっていうこのね、はい、でどこがやっぱり一番出やすいかというとやっぱり右手なんですよ。これがボールに向かってやっぱ伸びちゃいけないよねっていう、はい、当たる前に、うん、あの右手は当たった後にやっぱりこう伸ばせるとよくて、はい、当たる前はやっぱ NG、はい、体の外から来たり手前ダフったりする要因になるんで、やっぱりここの右手のしっかりこの引っかかりね、指に引っかかってるこの右手を自分の方に引きつけられるかどうか、より脇が締まってくるような感覚で、左手っていうのはどっちかというとこうしっぱなしの役割なので、左手はこの上下動の中で回転、体の回転、上体の回転でこうやって回収巻きついてくる、こういう動きなんですけど、はい、右手はトップではこう肘が曲がってます、脇が開いてます、はい、トップは開いてていいです。でダウンスイングでこれを伸ばしにいっちゃうとやっぱりダフル、うん、トップするチョロする、まあ、ヒールに当たるから、ここの脇がしっかり回転の中で締まってきて、引っかかってるこの右手、指の付け根に引っかかってるクラブを自分のこの左足の付け根もしくはおへそくらいにグッてこう当たってくるようなね、こういう動きをしなくちゃいけない。でまあ肩こう上がりすぎないので当然注意しなくちゃいけないんですけど、この動きができると今こうちょっと先っぽに当たってきてるんですけどね、こっから下半身リードの中でやっぱり肘がこう近くに、こうすると今頭に当たる、はい、うん、この動きをしっかりやるために、愛理ちゃんのいつも言ってる課題でもあるやっぱりこのね右手の引っかかりがすごく重要なんですよね。親指は別に今こう引っかかってなくてもこう押しちゃいけないんで、うん、もう開いててもずっと、うん、まあ、もうちょっとサポートとして置いた方が安定するんですけど、はい、こうやって片手で振っててもね打てるんで、これがやっぱり伸びた瞬間にこうやってダフる動きになるんで、うん、まあ、練習方法は、まあ、片手は素振りでいいです。打つの結構大変なんで、女性は特にね、トップ作って空いてる右脇をダウンスイングの中でしっかり締めてくる。でその締めてこうやって寸止めダウンスイングした時に右手の指の付け根に引っかかって、まずこうヘッドが落っこちないこと、そうすればそのまま回転してこうぶつけられるから、はい、この右腕が近い状態で、まずはゆっくりな速度であれば右手は伸びきらないので、こうやってゆっくりな速度は、だまずはステップ1としては空いた肘をくっつける、まあ、ステップ1としてはもう最初からくっつけておいていいですね、うん、最初からくっつけておいていい。肘が溝落ちのあたりにくっついてる、でそのテイクバックできたらそのままくっついたままスイング、セットアップしてテイクバックでちょっと脇締めてダウンスイングの時に、これ今肘くっついたんで溝落ちにね、このままスイング、こういう感じ、一回止める、インパクト作る、これでお腹くっついたんでこうやって、あ、先っぽ当たったなみたいな、うん、まあ、これできればもう OK、 ちょっともうヒール当たらなければ OK です。でステップには空いた肘脇をダウンスイングで締まってゆっくりでいいから、右肘はフィニッシュ、こんな感じです、はい、まだ伸びきらない、うん、曲げたままダウンスイングで曲がったままスコースイングしてあげる、うん、これはもしかしたら今みたいにジャストミートっていうよりもちょっとダフってくるかもしれない、はい、ゆっくり難しいんでね、とりあえず手がやっぱ前に出ないことが練習の目標なんで、こうね肘がくっついてくる、
くっついたままです。だからフィニッシュはまだこんな感じ、縮こまった感じで、ステップ3でここでしっかりヒール当たらないことを確認したら、ステップ3は今の動きの中にスピードをもうちょっとキレを出して、当たった後にこの力をまあ離す、やっぱり抜く力をこう抜いていく感覚でこうスピードが上がるし、フォローも力をリリースできることで腕が勝手にこう伸びていく、曲がってたここで掴んでた腕がパーンって離されるからフォローが大きくなっていくという感じです。これ何回もこうイメトレするの大事です。こう止まった時にクラブをこう地面に置くのではなくて、しっかり指に引っかかってるのをこう確認して、ここ何回もやっぱ確認してピタッて止められるように、はい、これがステップ3でしっかり腕をこう伸ばしていくっていうイメージになっていく、はい、一回開けていいです、しっかり開けていい、で近くに溝落ちに入ってくる、これを練習してみましょう。やってみよう、やってみよう。覚えてますか、ステップ1から。ステップ1、はい、肘が溝落ちにくっつくくらいの感じです。そうそうそう、でくっついたままです、うん、塔に当たったらもうステップ2って感じ、はい、言っていいです。ステップ2、塔に当たりました。今真ん中より若干ヒール立った気がします。ああ、じゃあダメですね、もう一回、うん、そう今くっついたままそのまま腰から腰くらい、あの実際くっついたままでも手元が高くなると、はい、あのヒールに当たりやすい、はい、そうだからこう手を低いところにちゃんと、これは体を動かさなきゃいけないよってこと。手がくっついてるとしてもやっぱりこう上体手が行きたがってこうね、手元高くなってくるとヒール当たるんで、はい、手を低いところに通す。でその時にダフらないコツはしっかり左手が押してるし、右手は下からこう支えてる、引いてるっていう、はい、うん、割といいとこに当たったって感じですか。ステップに行ってみましょう、はい、そこね、脇、はい、脇締めたままって感じ、はい、一回空いた右脇をしっかり引きつけて右腕くっついてきて、まあ、フォローはそのままくっついたままでいいよっていう感じがステップ2です。それだけ強くダフっちゃってるのはやっぱりこう右手の中で支えられてないですよね、はい、引きつけが弱いです。やっぱりここに落ちるってことはもっと引っ張っていいってことですか。そう、実際引っ張れば引っ張るほど落ちないんで、ヘッドが、はい、本当に引っ張り続けたらやっぱトップが出てくる、うん、はい、うん、まあこれはまさに今の愛理ちゃんの課題ですよ、はい、うん、ボールがここにあってここにヘッドが落ちてる、はい、でさらにこれマットがなかったらもっと下に向かってるんですよ。わかります、はい、意味、はい、だから相当違うところに振ってる、恐ろしいくらい、はい、あの寸止めした時にそこにヘッドがあること自体がおかしいんですよ。よくよく見ると、はい、さっき私がやってた寸止めっていうのは、はい、結構空中なんですよ。もうちょっとスピードを出たら、はい、重さでボールに向かうの、はい、分かりますか。遠心力で、遠心力、はい、愛理ちゃんが今寸止めがボールのここに高さに、ね、合わせて地面に触れてるとしたら、はい、このイメージで振ったらもう絶対ダフる。あ、一見この静止画としてはこの形で間違ってないような感覚なんですけど、これ、はい、イメージ間違ってます、はい、そう、そのままのイメージで打ってみましょう、はい、トップすんじゃないっていう、ほら、それトップするんだからそれでいいんですよ。ダフリを変えるっていうのはやっぱりこれくらい全然やってること変えないといけないですよね、はい、うん、今くらいでいいですよ。あれもうちょっとあの下に振るじゃなくてしっかり体重左に乗ってきたらミートしてくるんで、はい、 OK、 いい感じ、いい感じ。もう一回繰り返していきましょう、はい、こうやってでもミスの傾向が変わることはすごい大事なことですよ、はい、うん、OK、 これで芯に近いかな、ほぼほぼ、はい、芯かちょっと遠くだったかもくらい。最後ステップ3、しっかり腕を伸ばしていく、はい、同じ引きつけてくる感覚から、まあこれ体もしっかり回しながらですね、最後しっかり腕を解放、そこは力を入れていかないところね、そう、フィニッシュしっかり巻きつけていく、はい、うん、もう一回行きたいですね。
はい、悪くないですけどね。先っぽ、まあ、最初にヒール当たった形からすればそれは成長のミスであると思います。どうなんですか、やってて自分でその右腕の形通り道っていうのは変わってる感覚はあるんですか。引きつけてる感覚はある気がします、うん、今何分ですか。引き続き頑張りましょう。頑張ります、はい、頑張ります。ということで今日はスイングひもやからお送りさせていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。